Welcome back to our channel. This is How Much Is Your Outfit in Tokyo? In this video, we are showing what are people wearing, what current hype trends are popping in Tokyo. Let's get started. リノです。24になりました。おはようございます。お仕事何されてる方ですか？モデルとフリーランスでいろいろ SNS 系のお仕事やらせて。おー、多彩ですね。明るい人ってのが分かりましたじゃあ今日身につけてるもの、上から下までブランドで買った時のお値段聞いてもいいですか？ポップスがフーズフーギャラリーっていうブランドで5000円ぐらいで、パンツがハーパンなんですけど、地元かどっかで買ったやつなんですけど、ブランドは覚えてなくて、はい、値段は5000円ぐらいです。ベルトが多分またどっかで買ったやつででしょうね。2000円くらい靴下は分かんなくて、はい、これアディダスです。ガゼルなんですけど、1万円ちょっとぐらいだった記憶があります。いいですね。すごい綺麗ですね。可愛いです。これあんまり履いてないんですよね。いいこれ多分友達からパクったやつなんで分かんないんですけど3000円ぐらい。3000円かかってないですよ。パクったんですよね。パクりました。じゃあただです。ただ、okay、ネックレスこれバレンシアガなんですけど8万円ぐらい、結構前に買ったやつなんですよ。あ、そうそう、3年前とか。フェンディなんですけど3万5000円ぐらい。これもフェンディで指輪と同じシリーズなんですけど5万5000円ぐらい。これティファニーで春からいただいたものです。じゃあ値段は聞くのやめておきますね。ありがとうございます。毎月お洋服にいくらぐらいお金使いますか？本当に0円の月もあるし、1回買うってなったらバーって買っちゃうタイプなんで10万円越す時もあります。普段コーディネート組む時に意識してることとか気をつけてることあります？ブランドとかマジで全然こだわらないんですけど、はい、形スタイル見て結構選んだりするようにしてます。その服の大きさとか長さとかで、あ、なんかちょっとスタイル変かもって思ったら買えるようにしてます。あ、なるほど。じゃあ最後にどんな些細なことでもいいので将来の夢とか目標とかあったら教えてください。周りにとらわれずにのんびり自分らしく生きたいです。いいっすね。それが一番幸せっすよね。フリーダムに。 OK、 いいねしてね。リカです。23歳です。リカです。31歳です。お仕事何されてる方ですか？アパレル店員やってます。私はアパレル店員兼本社スタッフです。マウジーです。私はブランドはなくて、バロックジャパンリミテッドの全ブランドのオフィシャルスタッフみたいな。会社にいろんなブランドがあるんです。はい。で、マウジーのスタッフさん。はい。オッケーです。ありがとうございます。じゃあ、お姉さんから今日身につけてるもの、上から下までブランドで買った時のお値段聞いてもいいですか？はい、お値段はい。お値段もお値段ざっくりで大丈夫です。ユニクロ2990円。トップスがマウジーで7990円。パンツはマウジーで1万700円ぐらい。シューズマウジーで1万円くらい。バッグがシェルターセレクトで4990円です。OK、はい、ありがとうございます。案件みたいになってますね、これ。案件ではございません。はい、はい、トップスがイム×ナトリカって言って、私の自分のなんですよ。バロックジャパンリミテッドがやってるインフルエンサーのセレクトブランドっていうのがあって、オリジナルとセレクトどっちもできるんですけど、それを私がやっていて、これ私のお洋服で、はい、トップス6000円です。いろいろこう、紐を変えられるよっていう、前後逆でも着れるよっていうトップスと、あとスカートも、これも私のやつで、イム×ナトリカっていうやつで、かわいい。これもサテンのスカートで6000円です。オッケーです。かわいいですね。で、靴が OAO っていうところのスニーカーで、2万円か3万円かちょっと忘れちゃったんですけど、ちょっとどっちかです。バッグがスマホケースなんですけど、ノリっていうところのブランドの一個一個手作りのブランドで、2万円くらいかな。ほんとざっくりでごめんなさい。ご自身でブランドやられてるんですか？はい、インフルエンサーブランドで自分の。インフルエンサーさんってことですよね。はい。すごい。お二人、毎月洋服にいくらぐらいお金使いますか？えげつないね。4、5万ぐらい。4、5万ぐらい。そのちょっと上ぐらいです。7万ぐらい。多分、それぐらい買ってると思います。はい、ありがとうございます。普段香水をつけますか？つけてる、ね。つけてます。どんな香水つけてます？ソエルっていうブランド使ってます。イニューでね。はい。いつもイニューでね。ありがとうございます。私はちょっと香りがあんまり得意じゃないので、オイルの塗る香水みたいのを使ってます。パフュームオイルファクトリーっていうところの21番かな。すっごい優しい香りで、結構どこのってつけてると聞かれます。男性につけてほしい香水の香りとかあります？男性から香水香ること自体があんまり好きじゃないかもしれない柔軟剤の匂いでお願いしますって。お姉さんは？私も一緒です。一緒。汗臭いぐらいが頑張ってるなって思います最近あったちょっと嬉しかったことを教えてください。スタッフオブザイヤーっていうアパレル店員のナンバーワンを決める全国単位の大会に今出場していて、二次審査中なんですけど、家族だったりとか友達、あとは一緒に働いてるスタッフとかが、お客様もです。もちろんお客様もです。毎日こう自分に投票だったりとかをしてくれていて、すごくあの力
ラをもらってます。それがもう嬉しかったことです。何人ぐらいと戦ってるんですか？5万人。5万人。決勝に向けて二次審査中で、はい、投票されるたびに泣いちゃうっていう、ありがとうございますってインスタライブしながら泣いちゃってる日々を過ごしてるって感じです。はい、お願いします。大谷愛香です。インスタもやってるのでフォローお願いします。じゃあ最後にどんな些細なことでもいいので将来の夢とか目標とかあったら教えてください。もう今はスタッフオブザイヤーの決勝まで残って1位を取ることです。私はちょっとあんまり自分の夢がなくて、娘とか大事な後輩とかが夢を叶えて、いつかキモいんですけどゴールデンレトリバーを買ってカフェとかやってみんなで集まって夢叶ったねって、よかったなあの時頑張ったねって話す場所を作りたい。ハヤト22歳です。あゆか23歳です。お二人はお仕事何されてる方ですか？サングラスを売ってます。私もサングラスのお店で働いてます。カノンさんの方から今日身につけてるものを上から下までブランドと買った時のお値段聞いてもいいですか？サングラスが古着屋で1500円ぐらいで、ネックレスがアメジストっていうブランドで、チャームが一個一個自分で選べるブランドで、トータルで1万5000円ぐらい。トップスが H&M で500円ぐらい。スカートが古着屋で5、6000円ぐらい。靴がナイキのエアフォースワンで1万1000円ぐらい。カバンがシーンで700円ぐらいで。ピアスは彼氏のお母さんが作ってくれたピアスです。おしゃれっすね。で、アップルウォッチが4万円ぐらいで、このアクセがシーンで400円ぐらいです。シーンなんですね。シーンです。シーンって何でもあるんですか？何でもあります。ありがとうございます。じゃあお待ちかね、彼氏さん聞いてもいいですか？サングラスがドルガバなんですけど、友達にもらったやつです。 T シャツは話題のファインマの T シャツで、1000円ぐらいで買いました。着心地どうですか？あ、もう最高です。サイズもOK です。ベルトは親からのもらい物、ズボンはザラですね。セールで買ったんで3000円とかで買いました、靴はコンバースのボロボロの CT70 です。これも友達にもらったやつなんで、ちょっとアクセサリーもほとんど親ので、はい、この人差し指のこれだけ最近5000円ぐらいで買いました。ネックレスは彼女の借りてます。すごい素敵ですね。ご両親は何されてる方なんですか？営業ですかね。営業ですか。めちゃくちゃ服が好きなってことですか？いや、でも、はい、全部お母さんからもらったものが多いですね。あ、そうなんですね。アクセサリーはひいおばあちゃんが宝石をやってたんで、そっからもらったって感じですね。ありがとうございます。お二人は毎月お洋服にいくらぐらいお金を使いますか？1、2万ぐらいが、まあ3から5とかですかね。最近あったちょっと嬉しかったこと聞いてもいいですか？私は今月誕生日だったんですけど、誕生日に私が欲しかったカードケースプレゼントしてくれたのと、好きな場所に連れてってくれたことです。それは彼氏さんが。そうです。あら素敵。僕はまあそのことで喜んでくれたことが嬉しかったことです。なんかすごい素敵だな。普段コーディネート組むときに意識してることとか気をつけてることありますか？色合い。僕はスタイル、シルエットを考えて組んでますからね。最後にどんな些細なことでもいいので、お二人のなんか夢とか目標とかあったら教えてください。海沿いに住みたいことです。あ、海沿いに住みたい、はい、なんかサーフィンとかやるんですか？いや、やりたいなぐらいです。やりたいな。もうやってる感じすごいしますよ。よく言われます。雰囲気は出てぜひじゃあその素敵な夢を叶えてください。ありがとうございます。カノンさんも夢一緒でいいですか？一緒ですね。カズマです。19歳です。アンジュです。22歳。大人っぽいですね。お仕事は何されてる方ですか？自分はアパレル関係。私は一応美容師やってます。ご関係カップルで大丈夫？兄弟です。あ、兄弟。はい。弟お姉さんと。あ、そうです。なるほど。じゃあお姉さんの方から今日身につけてるものブランドって買った時のお値段聞いてもいいですか？今日は上も下もユニクロで、値段忘れちゃったんですけど、多分1000円の3000円ぐらいだった気がします。靴がサロモンで3万円ぐらいしました。ベルトはもうずっと中学生ぐらいから使ってて覚えてないカバンがコスで8000円ぐらい。帽子はアクセサリーショップみたいなところで2000円ぐらいで買いました。メガネは茨城のセレクトショップみたいなところで4000円ぐらい。リングはこれは自分で作ったやつ。あー、作れるところで。はい、作れる。あ、はいはい、これはなんかフリマみたいので安く買いました。ありがとうございます。じゃあ弟さん聞いてもいいですか？はい、
トップスが古着で4000円ぐらい。パンツがお父さんが履いてたパンツですね。フィッチェっていうブランドのデザイナーズで。すごいいいですね、そういうの。サンダルがホカ8000円ぐらい。歩きやすいですか、ホカ。歩きやすいですね。時計がカシオで、お姉ちゃんの彼氏からいただいたものです。 お姉ちゃんの彼氏から。ああ、なるほど。リングはアバランチです。全部1万円ずつぐらい。かっこいい。ネックレスがブルガリで、これもお父さんから受け継いだもので、ピアスはドンキホーテです。お父さんもお洋服が好きな方なんですね。そうですね、両親とも、うん、何やってる方なんですか。お母さんが飲食関係で、はい、お父さんが旅行会社やってます。いいですね。オッケー、ありがとうございます。お二人は毎月お洋服にいくらぐらいお金使いますか。バラバラなんですけど4万円ぐらいです。4万円ぐらい、はい、私も3万から4万円ぐらい。香水つけますか。つけます。何つけてますか。ジョマローンつけてます。お、私もジョマローンつけてます。なんか柑橘系みたいな。うん、つけてます、はい、あ、同じですか、お二人つけてる。いや、何つけてるか知らないんですけど、なんか似てるなみたいな。 それぞれなんか異性につけてほしい香水の香りとかあります。甘い系つけてるといいなって思います。自分もかっこいい女性の甘すぎずクールすぎずぐらいの香水が好みです。じゃあお二人の最近やったちょっといいことを教えてください。自分バンド好きで、ライブハウスに遊び行った時にボーカルの人から私物のバンドのプレゼントしてもらって、まあ、ちょっとお話ししてみたいな時間がちょっとした嬉しかったことです。へえ、うん、なんていうバンドですか。これっていうのがないんですけど、はい、その時は See You Smile っていうポップパンク系のバンドを見に行っててって感じです。お姉様いかがですか。それこそ街中で声かけていただいて、はい、お洋服かわいいですねって褒めていただけて、はい、海外の方だったんですけど一緒写真撮ったりとかしたのが嬉しかった。お二人よく声かけられますか。この辺ちょくちょく、うん、いい意味で目立ってっていけてんのみたいな。最後にどんな些細なことでもいいので、お二人の夢とか目標とかあったら教えてください。今自分古着屋にいるんですけど、後に地元帰って自分の好きなスタイルで古着屋経営できたらいいなっていうのが、まあ一つの目標かなと思います。私は今美容師でアシスタントしてるんですけど、これからデビューして、それこそ私も一人前になってお客様は施術できるようになることが夢です。はるかです。20歳の年の19歳です。お仕事は何をされてる方ですか。お仕事はフリーターで掛け持ちしてバイトしてます。なんかお洋服関係のお仕事したりします。そうです。今日身につけてるもの、上から下までブランドで買った時のお値段聞いてもいいですか。これが群馬の古着屋で5000円ぐらい。これがバンダナなんですけど、下北で1000円ぐらいで買いました。靴も古着屋さんで買いました。3000円とかで安かったです。3000円ぐらい、はい。バッグは2年前とかに買いました。多分セカストセカストかなって思います。オッケー、ありがとうございます。毎月洋服にいくらぐらいお金使いますか。月によってでも全然違うんですけど、最近お金ないんで2万とか頑張ってます。普段コーディネート組むときに意識してることとか気をつけてることあります。シルエットと色ですかね。今日のポイントはバンダナ。バンダナ巻いてるところです。普段香水つけますか。たまにつけます。つけるとき何つけます。コムデギャルソンのなんかハートマークの、あの深いハートマークのやつ、はいはい、のやつです。じゃあ男性につけてほしい香水の香りとかあります。お風呂上がりみたいな匂いがいいです。それお風呂上がりじゃないと嗅げないっすね。そうですね。ありがとうございます。マイブームありますか。バイトバイトマジで毎日バイトしてます。いや偉いですね。なんか働くのは嫌じゃないんですか。そんなに職場が楽しんで。めちゃくちゃいいことっすね、はい。どんな些細なことでもいいので将来の夢とか目標とかあったら教えてください、はい。将来の夢はでもモデルやりたいです。うーん、 SNS 頑張ってたんですけど最近忙しくてできてないですけど、頑張ります。またぜひその素敵な夢を叶えてください。リナです。18です。プリと申します。20歳です。お仕事は何されてる方ですか。私は学生です。バイトと学生です。今日身につけてるもの、上から下までブランドと買った時のお値段聞いてもいいですか。これはタンポポハウスで300円で、これはパレラノで、これは西荻窪で買って8000円で、この靴はドックマルチンで2万円、このネックレスはイタリアで買って、まあ、2000円ぐらいで、これは友達がバテマラから持ってきてもらって、彼バテマラで、そしてこのピアスはダルマタっていうブランドで、まあ、4000円ぐらいで、こっち側はまた友達に買ってもらいました。ありがとうございます。お二人はハーフですか。そうです。うん、どことどこのハーフですか。アメリカと日本のハーフです。お兄さんは。私もアメリカと日本のハーフ。へー、 OK、 ありがとうございます。聞いてもいいですか。同じような流れで、あのシャツは彼女なんですが、タンポポハウス、さすがタンポポハウス。200円
から400円ぐらいじゃない。結構安いですね、うん、タンクトップはカルビンクラインとか普通のタンクトップで2000円ぐらい、ちょっと切っちゃいました。クロップしようとしてた。ベルトはこれも彼女なんだけど京都で買って古着屋さんで4000円。このズボンは実はワークマンのズボンなんですが、ワークマン、大阪のワークマンで結構安かった、2000円ぐらい。かっこいいですね。結構かっこいいですね、うん、かっこいいですね。ワークマンは思ったよりおしゃれだと思います。裾は絞ってあるんですか。あ、そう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 、かっこいい。そして靴は鬼塚タイガーで1万円。このバッグはアメリカの LA ロサンゼルスのゲットサムスリープっていうブランドのスノーバッグ、ドルだったら126ドルかな。そしてこのお守り日光で買ってきたね、東照宮買ってきました。いい、ね、このネックレースはビタリーっていうブランドオンラインで買いました。このピアスも彼女が言ってくれたダルマタっていうオンラインで買ったブランド。ネックレースは85ドルかな。 OK、 ありがとうございます。お二人毎月お洋服にいくらぐらいお金を使いますか。2000円から1万円ぐらいかな。大体2000円から2万円かな。 OK。 アルバイトとかしてます。うん。何してます。私はグラフィックデザインやってます。へえ。私はオーガナイジングしてます。 OK、 ありがとうございます。音楽どんなの聴くんですか。いろんな音楽聴いてるんですが、アメリカのアーティストでニック・ドレイクっていうアーティスト。私あと女優さんのジェーン・バーチン知ってますか。バーチンバッグのバーチンなんですけど、彼女の音楽今気に入ってて、あと MF ドゥームとか結構聴いてます。 OK、 ありがとうございます。マイブーム教えてください。すごい映画見てます。私最近何見ました。 Devil Wears Prada、 あとチャレンジャーズ見ました。すごい面白かったです。絵を描いてます。どういう絵描くんですか。最近私たち、一緒に日光に行ってて、そこですごく素敵な札のハンコ、その編書体に興味があって、そういうスタイルを最近目指してます。すごい。じゃあ最後にどんな些細なことでもいいので、うん、2人の夢とか目標とかあったら教えてください。深いですね。ただ幸せな長い人生生きたい。もちろん幸せが大事で、純粋な心を目指してると思います。純粋な心。純粋な心すごい感じますよ。純粋そうだなって思います、うん、俺もなんか見習おうと思いました。あ、ありがとうございます。ももです。23になったばっかです。おめでとうございます。いつかです。21です。お仕事は何されてる方ですか。雑貨屋と靴下屋さんで掛け持ちしてます。古着屋店員で働いてます。じゃあカノさんの方から今日身につけてるもの、上から下までブランドと買った時のお値段聞いてもいいですか。はい。これは彼がプレゼントしてくれたネックレスで、これは古着ですね。8000円くらい。結構共有してるんで服。ああ、そうなんですね。これはオトエで買いました。6000円くらい。これは働いてる靴下屋さんのポコアポコってところで1800円くらいかな。かわいいですね。靴はさっき買ったばっかなんですけど。あ、さっき買ったんですか。はい。グッチで3万円くらい。かわいいですね。リングこれお母さんからのなので全然わかんないです。あ、オッケーです。ありがとうございます。じゃあ彼氏さんも同じような流れで聞いてもいいですか、はい、T シャツが美女と野獣のやつで、公式ではないんですけどコピーライトはしっかりディズニー1万ちょっとですかね。かわいいですね。アクセサリーがヴィンテージのグッチで多分70年代ぐらいのやつで、これが5万ぐらいで、ギガンリングが下北沢のベルベットっていうところで2万6000ぐらい。でもなんかリアルですね、はい、ですバッグが彼女のヒステリックグラマー、グラマー、まあ荷物入るんで今日はこれでって感じ。OK です、OK です。パンツがグッチでこれは4万ぐらいですね。で靴は多分同じ時期のやつなんですけど、はい、これも4万ぐらいですかね、グッチです。すごい。今日買ったんですか。いや、これは前に前にネックレスは古着で1万ぐらいですかね。鼻ピアアンブッシュの普通のピアスなんですけど鼻につけてます。3万ですね。かっこいいですね。ありがとうございます。一番お気に入りのタトゥー1個聞いてもいいですか。僕の好きなグッチの前のデザイナーで、今がバレンティのに今デザインしてる人なんですけど、そうアレッサンドロ・ミケーレが好きで、でその時のグッチが好きなんで、もうこの辺も全部そのアレッサンドロ・ミケーレの時のデザインの。すげえ。これ目元っすよね。あ、そうそうそう。すごい。めちゃくちゃ好きっすね。あ、めちゃくちゃ好きです。めちゃくちゃ好きっすね。毎月お洋服にいくらぐらいお金を使いますか。使って5万くらいかな。全然使わないです。でもケチなんで。OK。カルさんは。僕はいやなんかその月によるんですけど、まあやっぱ7、8ぐらいは。7、8ぐらい。アルバイトやってるんですかね。あ、やってます。原宿のオトエっていうそこで働いてます。OK です。ありがとうございます。香水をつけますか普段。つけます。何つけてますか。マルジェラの
レプリカですね、うん、憧れてる先輩のつけてた香水で、でもなんか何つけてるかって聞くの恥ずかしくて、頑張って聴覚使って、あ、これだと思って当てて買ったやつなんで名前わかんないんですよね。カレさんは？僕はグッチです。グッチ、オッケーオッケー。マイブーム教えてください。動物の動画見ることで、特に子牛と子豚と子ヤギ見てます。癒されます。いいっすね。僕は今になってナルトを見てて、今何巻ぐらいですか？戦争のところ。ありがとうございます。じゃあ最後に、どんな些細なことでもいいので、お二人の将来の夢とか目標とかもしあったら教えてください。子豚買うことです。可愛いっすよね、豚。オッケー。彼さんは？アレッサンドロ・ミケーレに会いたいです。おお。じゃあメッセージもらっていいですか、彼に。心の底から愛してるんで、タトゥーを彫りました。見てください。オッケー、ありがとうございます。